皆さんこんにちは。世界の墳丘から本日は大阪府堺市の百舌古墳群に訪れております。今私がおりますのは板助古墳という古墳なんですけれども、実は今、この橋の上ご覧ください。タヌキが2匹出てきてくれました。こちらの古墳ですね、タヌキさんがいることで有名なんですけれども、前回は会うことができなかったんですが、今日はポカポカいい陽気なので、タヌキがこの橋の上で日向ぼっこをしております。こちらの古墳ですね、戦後、開発で破壊されそうになったんですけれども、実はこの橋はその時に土砂を運び出すために架けられた橋なんですが、なんとか市民の手で、破壊を免れたということで、この森の中には2匹のタヌキ、いやもっといるんでしょうね、が元気に過ごしております。大阪府堺市百舌古墳群の板助古墳からお送りいたしました。